これからこのペットボトルの中の空気を断熱圧縮したり断熱膨張させたりした時に中の空気の温度がどんな風に変化するかというのを調べてみようと思います。サーモカメラの左上の 28.9 度というのは画面中央の温度です。画面中央はペットボトルなので圧縮前のペットボトルの温度は 28.9 度です。それではやってみます。この空気入れには気圧計がついているので中のペットボトルの温度を知ることができます。0から始まっているので今4気圧かな。5気圧6気圧8ぐらいまでやってみます。ペットボトルの温度は 38.5 度まで上昇しました。接合部から少し空気が漏れているようですが、このまま実験を続けます。このままちょっと、断熱膨張させていきます。膨張前の温度は 31.1 度です。膨張後の温度は24度です。ペットボトルの下の方は20度まで下がっています。このように温度は圧縮で約10度上がり、膨張で約10度下がりました。動画では断熱と言っていますが、実際はペットボトル内の空気とペットボトルの間には熱のやり取りがあるので、厳密な断熱とは言えません。理想的な断熱の場合の温度変化はもっと大きくなります。